はいどうも B 賞です。今日はソーラブ&サンダーシリーズの新作ホットトイズソーの情報が発表されたので、フィギュアのプレビューや予約情報を紹介していきます。普段このチャンネルではホットトイズのレビューだったりカスタム動画を投稿していて、登録者1000人まであと少しなので、ホットトイズや6分の1スケールフィギュアに興味のある方はね、ぜひチャンネル登録をお願いします。今回ソーの情報発表されたんですけど、かなりね早く発表されてびっくりしましたね。発表されたのが6月24日で、その日はちょうど映画のワールドプレミアが実施されていた日でもありました。イベントの様子を生中継していたので、僕も大体の内容を見ていたんですけど、他の作品に出ている人たちも含めていろいろなマーベル俳優の方たちが参加していて、映像越しでもねかなり興奮したワールドプレミアでした。参加している一般の人たちもコスプレしていたりだとか、本当に一度でいいので、現地であの雰囲気を味わってみたいなと思いましたね。それでは、本題のフィギュアについて話していきます。今回発表されたこのソーなんですけど、ラブ&サンダー版のスーツ、かなり派手ですよね。以前から写真とか他のフィギュアとかね、いろいろなところでデザイン自体は出ていましたし、トレーラーの映像なんかでもどんなスーツになるのかというようなことは分かっていたんですけど、フィギュア界では一番デザインとか造形が細かいホットトイズから発表されると、さらに細かく分かりますし、盛り上がってきてるなというふうに思いました。そして今回通常版とデラックス版の2パターンでこのフィギュア発売となります。違いとしてはデラックス版にはボーナスアクセサリーとして銀色と青が主体となった付け替え用のボディアーマー、金色のヘルメットをかぶった状態のヘッドパーツ、全体に金色のアーマーをまとったシームレスなアームパーツが付属します。豪華な内容であることは間違いないですね。ただフルアーマーの状態が普通の姿になると思っていたので、フルアーマー版を手に入れるためにはデラックス版じゃなきゃいけないというような点はね、少し意外な商品展開かなと思いました。それではまずヘッドの方から見ていきましょう。ヘルメットはね、これまでのデザインと比べると何があったんだろうというふうに思うくらいね、派手になりましたね。全身派手にはなってるんですけど、特にこのヘルメットはね、かなり目立ってます。青と金色のメタリックな質感となっているヘルメットで、正面から伸びる羽のような造形もね、かなり大きく造形されていて、このデザインちょっと中二病の心をくすぐるというか、かっこいいなとは思いましたね。でヘルメットには LED ライトの発光ギミックも搭載されているそうで、目の部分を光らせられるようになっています。ここでね、1点気になったのが、目の部分に雷のエフェクトパーツがついているんですけど、これを取り外すことができるのか否かというような点ですね。一応公式説明の中にはヘルメットに装着可能なライトニングエフェクトパーツと書いてあるので、取り外しが可能で普通の目も造形されているのかなとも取れるんですけど、今回公開されている画像の中では、どれもこのエフェクトパーツがついているものなので、もしかするとね、発売までそこら辺の詳細はわからないのかもしれないですね。そして素顔ヘッドは今回新造形の素顔ヘッドが付属していて、表情とか全体的なイメージとしては、かなり似ていてね、リアルな造形になってるかなと思いました。造形的にはエイジオブウルトロンとかダークワールドといった長髪の時期のね造形にかなり近くて、それらのヘッドとの違いといえば右目の上下にうっすらとある縦の傷くらいなんじゃないかなとも思いましたね。そして目なんですけど、ラグナロクでヘラに右目を潰されて以降夫愛になっていたと思うんですけど、その点についてはエンドゲームの後何かあったのかなとも思うんですけど、そこら辺映画の中で描かれていたら面白いのかなとも思いました。そしてエンドゲームの時は、デブソーと言われてて、油っぽい髪の毛とヒゲが特徴的だったんですけど、その頃と比べてもダイエットが成功していて痩せていることもありますし、清潔感が増してヒゲも薄く整えられている様子が今回造形されています。そしてアーマーは冒頭でも話した通りデラックス版を買うことによって2パターンの雰囲気を楽しむことができます。まずは通常版の方のシンプルなノースリーブの方から見ていきましょう。今回腕はシームレスのものが採用されていて、関節が目立たないような作りになっています。これによってね、フィギュアとは思えないような見た目になっていると思いますし、この筋肉や肌の質感を見てもね、かなりリアルに再現されているんですよね。肌の凹凸とか本当にね、すごくよく再現されてて、とてもリアルだなと思いました。二頭筋や三頭筋も今回かなり鍛えられていて、マッシブな見た目がね、めちゃめちゃかっこいいですよね。でデラックス版に付属している金色のアームの方ももちろんシームレスな造形になっているんですけど、ここら辺は軟質パーツとか使用してるのかなと思います。一応エンドゲーム版とか他のフィギュアでも同じような作りだったんですけど、腕とかはね90度くらいまでは曲げられるような作りになってるのかなと思いますね。そして続いてアーマーについてなんですけど、これまでの層のアーマーというと、銀色だったり黒色が主体となっていて、結構ね地味な印象が強かったんですけど、今回のデザインね本当にどうしちゃったんだろうっていうぐらい派手ですよね。初めてこのデザイン見た時は派手すぎて逆に安っぽくならないかなというふうにも心配していた部分あったんですけど、こう見るとね、とてもかっこいいんじゃないかなと思いました。コレクションとして飾ってあっても、他のものと比べても神々しくて、ひときわ目立つようなフィギュアになるんじゃないかなと今では思ってます。アーマー前面の交換パーツについてはそれぞれカラーリングが若干異なってます。通常版の方は青い面積が多いんですけど、ボーナスアクセサリーのアーマーについては銀色の面が大きくなっていて、後者の方が重厚感のある
デザインでかっこいいんじゃないかなと思いましたね。個人的に飾るのであれば銀色が多い方、デラックス版に付属している方をつけて飾るかなという感じです。でこの色の変化についてなんですけど、映画の中でもね、どういった経緯で変身するのかとかとても気になりますよね。特に意味がなさそうというか大きな意味がありそうな気もしないので、そこら辺がねどういう経緯なのかっていうのは映画でも注目していきたいポイントです。そしてアーマー自体にも LED の発光ギミックが搭載されていて、6つのポイントがね光るようになっています。そしてそこには雷のエフェクトパーツをつけることができて、さらにねかっこいい見た目にすることもできますね。胴体につけるエフェクトパーツは今回背中の方まで伸びているような造形になっているので、さらにいかつい見た目をね楽しむこともできるんじゃないかなと思います。エンドゲーム版ソーにもこういうねエフェクトパーツはあったんですけど、それと比較すると今作の方が全体的に小さいエフェクトパーツになっていて鋭い造形になっているのかなというような印象ですね。色も若干濃く見えるようなカラーリングになっています。で今作ねスーツ全体の可動域も向上していそうですね。エンドゲーム版のソーに関してはお腹が出ていることもあったんですけど、アーマーがね下半身まで伸びていたりもしたので本当に絶望的に可動域狭かったんですよね。特に下半身についてはほぼ動かせないような作りだったんですけど、今作では痩せたこともあってその点はかなり改善されていそうなポージング取ってると思います。とはいえ腰回りのアーマーだったり体全面のねアーマーのプレートがあるので、それがまだ邪魔している感はあるんですけど、写真の中にはかなり躍動感を感じるような写真もあるので、ポージングとかもねエンドゲーム版のソーとかと比べると楽しむ幅は広がりそうですね。で今回主な付属品としてはストーンブレーカーが付属します。今作についても発光ギミックがこのストーンブレーカーについているらしいので、エンドゲーム版と同じように光らせることができると思います。そしてそのストーンブレーカーにつけるようなエフェクトパーツも今回付属しています。これもおそらくエンドゲーム版と同じような感じに造形されているんじゃないかなというような感じですね。マントについては今作でねやっとワイヤーが内蔵されていそうですね。プロスタイプの写真を見てもマントまでこだわったポージング見えますし、ほぼ決定的なのかなと思ったのが、香港の実店舗で展示されている実際のプロトタイプを見ると、ここでもねしっかりとマントまで動きがあるので、ここはね嬉しい仕様変更かなと思いました。どうしてもこれまでのソーのフィギュアについてはマントにワイヤーが入っていなかったので、そこでね動きをつけることができなかったんですよね。なのでそこを改善してくれたホットトイズはねさすがだなと思いましたね。そして台座については映画のロゴとストーンブレーカーが描かれているデザインとなっています。このデザインも青と金色の配色が高級感があってねかっこいいですよね。アームもフレキシブルアームになっていそうなので、浮いている様子とか様々なポージング再現することができるんじゃないかなと思います。そしてもう一つ、現段階では公開されてない付属品もあるんですよね。これがムジョルニアになるのか映画の中でも割と重要なシーンを再現できるような付属品がつくのかとかはわかんないんですけど、今後の続報にもね注目して楽しみにしていきたいです。もしね続報あれば他の動画とかの中で紹介していこうと思います。はい、続いて発売時期と価格についてなんですけど、国内情報はまだ解禁されていなかったので海外サイトサイドショーの情報をもとに考察していこうと思います。概要欄の方にトイサピエンスと育ちトイズのリンクは貼っておくのと、あと国内価格と発売時期が公開され次第コメント欄に固定しておくので、そちらもぜひ参考にしてみてください。サイドショーでは日本円の表記だと通常版価格が 42,500 円、デラックス版だと 48,100 円という風になっていて、発売時期はどちらも2023年の10月から2024年の3月となっていました。価格については円高の影響でここまで高く表示されていると思うので、日本での発売価格を予想するとトイサピエンスでは通常版で4万円から4万1000円、デラックス版では4万5000円から4万6000円になるかなと思ってます。なので国内最安値の育ちトイズではだいたいねいつもトイサピエンスよりマイナス5000円からマイナス7000円というような値段設定なので、通常版で3万6000円、デラックス版で4万1000円くらいになるのかなと思ってます。値段については通常版はねお手頃な値段になるかなと思うんですけど、このフィギュア買うならやはりデラックス版一択かなとは個人的に思いますし、多少高くても今回デラックス版を買う価値はね十分にあるのかなと思ってます。発売時期はねやっと公式情報で2024年の文字が出てきましたね。ここ3ヶ月くらいの間で、10体以上新作ホットトイズ発表されていたと思うんですけど、全て2023年の9月から11月というような発売予定と書かれていたので、ちょっとね現実的じゃないなと思ってたんですよね。なんですけどこのフィギュアについては、本当に2024年の発売が濃厚になるかなと思います。ここに記載されている情報はあくまで海外での発売時
時期なので、日本発売となるとなおさら遅くなるはずなので、最も遅くなると2024年の3月とかそれくらいになるかもしれないですね。そしてこのフィギュア買う買わないについてですが、ちょっとねまだ決めきれてないです。ただ年内に予約することはとりあえずないかなと思ってるんですけど、やっぱりソーのホットトイズとしては決定版になるんじゃないかなとも思いますし、当初想像していたよりもかなりかっこいいと思うので、いずれかはね絶対買ってるんだろうなとは思ってます。スーツを初見で見た時は派手すぎてなんか好みじゃないかなとも思ったんですけど、結局ね実際の写真を見てしまうと悩んでしまってるので、やっぱり深い沼だなと思いますね。で今回トイサピエンスとかで映画公開に合わせた展示とかあればね見に行って決めたりできるんですけど、今のところそういったイベントもなさそうなので、ちょっとね一旦保留にしたいと思います。そして今後このソーについてはメインキャラクターとして映画に登場することもなくなってきてしまう可能性もあるので、発売が近くなってきたタイミングとか発売後にフリマサイトで買うかというような感じになるかなとは思ってます。ただ映画見てしまうとその熱でそのまま買っちゃう可能性もなきにしもあらずなので、今後買う確率は高いんですけど、とりあえず今すぐに予約するつもりはありません。本当にねかっこいいフィギュアですし、間違いなく人気のフィギュアにはなると思うので、気になる方はぜひ早めに予約してみてはいかがでしょうか。はい、ということで今日はラブ&サンダーシリーズの新作ホットトイズソーのプレビューと予約情報を紹介していきました。とりあえず今回は早めにねソーの情報解禁されたんですけど、今作ね主役級の登場人物がかなり多いんですよね。ジェーンのマイティー・ソーはもちろん、バルキリーとかヴィランのゴアですね。他にもガーディアンズ・オブ・ザ・ギャラクシーシリーズのメンバーも勢揃いで登場するので、出そうと思うとこのシリーズ10体くらいはねホットトイズ出しちゃうと思うんですよね。特にゴアについては見た目がね個人的にはかなり好きなヴィランですし、演じてる俳優もクリスチャン・ベールということで、今後の展開かなり楽しみにしてます。でソーについても今回このフルアーマー版が出てるんですけど、ちょっと肩周りに毛皮をまとったようなスーツもトレーラーには登場しているので、そういったホットトイズもねもしかすると発売されるかもしれないので、続報にはかなり期待してます。その続報あり次第またこのチャンネルでプレビュー動画出していくので、気になる方はぜひねチャンネル登録しておいてくれると嬉しいです。概要欄に各種サイトの予約リンクを掲載しているので、気になる方はぜひねそちらからさらなる詳細のチェックや予約してみてください。そしてこの動画いいなというふうに思った方はぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。あと概要欄の下の方に僕の Twitter や Instagram のリンクもあるので、そちらのフォローもぜひよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。